みかたです。今日もみんなで一緒にアニメ楽しんでいこうね。ということで、みかたの YouTube 活動2周年を迎えることができました。ありがとうございます。もう2年も経ったんだっていう、あっという間だなっていう気持ちと、まだ2年っていう気持ちと、どっちも持ってるっていう謎の気持ちなんだけど、本当にここまで2年間楽しく過ごしてやってこれたのは、見てくださる皆さんのおかげだと思ってます。本当にありがとうございます。ということで、2周年を記念して、今回初めてこの2年間分の私のリアクションを振り返っていこうかなというふうに思います。自分のリアクションはね、全く一切振り返らないタイプで、一切見たことないわけじゃないんだけど、編集する時とかにもね、どうせ見てたりするし、わざわざ見返しに行くことはないから。恥ずかしいし、改めて自分がどういう反応をしてるかっていうのを見たくないなって思っちゃうタイプだから、感じたものをそのままなんか世に放出して垂れ流してるみたいな状況で YouTube をね、いつもやってる動画を配信してるんだけど、それもどうなのって感じなんだけど、今回はいい機会ということで、自分のね、リアクションをね、振り返りながら、この時こういう気持ちだったなっていうのを思い出せるところは思い出して、振り返りながらみんなとね、共有できたらいいのかなと思います。と言ってもね、全部見ていくわけにもいかないので、今回はこの私の YouTube チャンネルで視聴回数の多い動画トップ5に絞って見ていってみようと思います。トップ5が何なのかっていうのもね、あんま分かってないのでね、私。いや、もうマジで、YouTube やってるくせに YouTube 運営する気あるみたいなとこちょっとあるんだよね。そういう情報をちゃんとね、仕入れて、やっていかなきゃダメだよって、この辺の私は言ってんだけどね。まあいいんじゃないみたいな、この辺の私がいつも言ってて、大体こっちが買っちゃってるみたいな感じで、自分のね、動画何が人気なのかわかんないので、今から見ていきたいと思います、早速。ということで、スタート。いや、自分のチャンネルね、改めて見直すって嫌だよね。アップデートするためにね、不備ないかとかちゃんとね、確認するときあるけど、改めて見るの嫌だね。ということで、第5位から見ていきたいと思います。第5位は、こちら早々のフリーレン第10話から第16話までの動画です。フリーレンね、めちゃくちゃ人気だったもんね。見た方がいいですよっていう風にコメントで言っていただいて見始めたの。私はね、コメントのみんなにね、助けられながらYouTube やってきてるからいつもありがとうございます。いろいろ教えてくれてありがとうっていうね、もう本当にそれしかないんだけど、フリーレンも見てなくって、もともとね、私、異世界系って勝手に思い込んでたんだけど、めちゃくちゃ。そういうのあんまり見ないから、流してたの。人気だなと思って流してたんだけど、さすがに見た方がいいっていう風に言われたので、見た方がいいなら見てみるかっていう、ただただそれだけで見てみたら面白くって、スイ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 ってね、ハマっていったっていう感じだったんだけど、この第5位の動画はサムネのシーンですよね。もうここも名シーンですもんね。これ動画を自分のやつに返すまでもないんじゃないかっていうぐらい、このサムネのシーンのことだけで、自分の動画見なくても喋れるんじゃないかっていうと思うけど、ちょっと一応見ていくかな。まあ、めちゃめちゃ綺麗。ね、ちょっと待ってね。この時の私、まだウィッグ姿なんですよね。YouTube 始めたて、全部顔出しするの恥ずかしいなっていうことで、抗いのウィッグを被ってたんですけど、これがね、1年ぐらい続きましてね。なので、ウィッグ被ってるのは、YouTube 始めて1年ぐらいってことですね。1年目が多分ウィッグ期なんですよ。2年目に突入して何を思ったか、もういいやってめんどくさくなったんでしょうね。ウィッグを外したっていう経緯がありますので、ウィッグ被ってるやつは髪の毛長いやつね。ちょっとハイトーン寄りの髪の長いやつは全部ウィッグです。始めたてということで、ぼやっとしてない？もう私見進めるの嫌になってんだけど、すでに。ねえ、やだ。まあ、頑張る。やだ。やだ。しかもちょっと音入ってるよね。危ない危ない。こういうのもさ、もうみんなに教えてもらって、ダメだよって、こういう風にしようねって、手取り足取り教えていただきながらね、YouTube やっていきましたね。はい。もはやこのアニメリアクションもやってみてくださいって言われて始めたっていう経緯がありますので。
存在も分かってなかったっていうか、全く自分の動画見てないよね。わかります。いや、見たくないんですよね。いや、恥ずかしい。ちょっと待って。進めていこう。いや、めっちゃね、リビングなのよ。めっちゃリビングなの。やだやだやだ。やだやだやだ。ちょっと待って。ねえ、この時使ってるコップ。今思ってる。コップは変わんない。お気に入りなんですね。大きくてね、大容量なんで、見てる時とか、時間長いことここに座ってるだろうなっていう時、このコップ使いがちなんですね。これね、中国人の友達にもらったんですよ。味方ちゃんは犬が好きだからっていう理由で、犬のマグカップもらったっていうね。そうなんだけどね。犬実家で飼ってたから、いやもうどうでもいい話始めちゃった。やだー。なんでねえ、ちょっと恥ずかしくて見てらんないんだけど、振り返ろう動画のはずなんだけど、もう第5位の1個目の動画にして私は心折れかけて生きている。やだこのサムネのとこ飛ぼうこれサムネさ、何話だったっけ？第14話ですって。14話まで、まあ、飛びましょう。私のね、こんなの見てらんない。なんか食べてるんですけど。ねえねえ、なんか食べてます、この人。なんだおやつ食べてる。いやなんか、シュタルク可愛かったな。フェルンとシュタルクのやりとりほんと好きだよ、私。もうなんか癒しでしかなかったな。これじゃねピラミドサーリンとか。うわ、ヒンメル。うわとか言って。うわ、ヒンメルてるじゃん。久しぶヒンメルのあの顔。りやだー。あ、これだこれだ。いや、正直ね、ヒンメルは私全然タイプじゃないんですけど、でもいい男だなとは思いますよね。うん。まあ私ハイター派なんだけど、ハイター派比べるまでもないのか。比べる、あれ派閥はないのかもしれないけど。素敵だね。泣いてますあ、泣いてましたっけ私。ヒンメルはすごいな。泣いてましたね。はい。泣いてたみたいです。はい。よかった。ちょっと待って。いやー、ほんと。どうするねえ。いや、さっきも言ったけど、私はね、ハイターが一番好きだなってね、一応思ってるんだけど、今んとこね、男性キャラだったら。いや、ヒンメルはできすぎてるよね。ちょっとできすぎてて、私は逆に、ありがとうございました。みたいな感じのとこあるんだけど。でも、全女子を屈服させる力みたいな、持っちゃってると思う、多分。うん。フリーレンね、そう、私、勧められて見始めたって言ったと思うんだけど、私あんまり分かってなかったから、フリーレンっていう作品がどんな作品か、なんか見進めるにつれ、あ、こういう感じと思って、なんだろう、勢いだけじゃない感じ。緩やかな旅路みたいなさ、空気感も流れてくれるじゃんか。美しい記憶をたどる、緩やかな時間を共有する感じ。心穏やかになれるような、ちょっと切なくなるようなみたいな、そういう塩梅が何とも言えない絶妙な気持ちになってて、見てたなと思うんだけど、こう、いちいち回想で出てくるヒンメルに対して、完璧だな、みたいなのは、いつも思ってた気がする、心の内で。ここで初めて言うけど、イケメンにね、ちょっとムカつくっていう、たまに出るんですよ。わかります？ 2 次元のキャラクターじゃなくてでもですね、3次元の存在している人気なイケメンとか、俳優さんとか、なんかいるじゃないですか、アイドルとか。ちょっとムカつくっていう気持ちが湧く時があるんですよ。一部ですよ、一部。全員にではないんですけど、まあ、何か作動するんですよね。なんかムカつくんですよ。で、ムカつくプラス、なぜかわかんないんですけど、対抗心を燃やすっていう気持ちが生まれるんですよ。同じ土俵じゃないのに、全くもって。お前は全然違うよって分かってるんですけど、対抗したくなるみたいな気持ちがあってですね、一時期声優の梅原雄一郎さんを知った時にですね、すごいムカついたんですね。なんだこのバチクソイケメンはと思って。ムカつく私の方が勝てると思って、顔も声も男と女だからそもそも比べるところってないんだけど、勝ちたいみたいなことを思ってた時期がありまして、そういう話を妹にして、よくわかんないな、この人みたいな顔をされてたこともあるんですね。はい。そのイケメンレーダーに引っかかるヒンメルさんだったわけなんですけど、まあでも、そのイケメンレーダーに引っかかって、なんか私がムカつくってなった中でも、やっぱヒンメルは認めざるを得ないよなっていう思いますよね。フリーレンを一気に2クール分見ていった中で、私の中にね、あ、こういう作品も私楽しめるんだっていう気づきとかもあって、そう YouTube をやっててよかったなっていうか教えてもらってよかったなっていうのをね、思っ
たきっかけもあったりしたんだよね。YouTube 始めたては割とそういうことを思うことが多くって、いろんな作品との出会いっていうか、自分が絶対開拓しなかっただろうなって思う作品とかを開拓しに行けて、で、それがすごい楽しいとか面白いとかっていう風に感じられる自分を発見できて、それがまた新鮮で嬉しくって、で、それを共有できてまた嬉しくって、みたいな。めちゃめちゃなんか嬉しいのループみたいな。をずっと感じてね、やってたなっていうのをね、思い出しました。ということで、早々のフリーレン第10話から16話の動画が第5位でした。はい、振り返りにもなってないよね。どうでもいい話してるよね、半分以上ね。まあそんな気はしてた。ということで、お次、第4位の動画は、こちらブルーロック2期の第13話から14話のリアクション動画です。ということで、ブルーロックですよ。来ましたね。はい。ブルーロックはね、結構覚えてる。去年の年末なんだよね。年末に放送されて撮って出したっていうのを、すごい今でも覚えてるんだけど、まあね、時がそんなに経ってないっていうのもあると思うんだけど、去年の年末、私ライブ配信を7時間やって、3時間とかめっちゃ頑張っても4時間くらいかなと思ってたんだけど、7時間のライブ配信をして、脳がさんさんとなった中、お家帰って寝て、すぐ起きてから見たみたいな記憶があって、だからね、結構自分の中にね、思い出として残ってるの。帰省中に見て撮ったっていうのもあって、いつもとちょっと違う状況だったっていうのもあって、余計覚えてるのかもしれないんだけど、みんながね、早くね、ブルーロックのリアクション見たいっていうのをね、ライブ配信で言ってくれてて、見たい、おーおーみたいな感じだったの。いや、私も見たいよ、おーみたいなぐらいだったんだけど、みんなが見たいっていう理由が見て分かったって感じだったんだ。本当に。もうそれぐらいどえらいもんもう持ってくるやんかみたいな感じでガツーンって来て年越したみたいなっていう思い出なんですけど、まあ、とりあえず見ていってみますか。これね、何を見ていくっていうところなんですよね、ほんと。適当に合わせて見ていくよ。ちょっと。もう試合バチバチなやつだったよね。ちょっとやだー、やっぱ自分のリアクション見るのやだー、全然嫌。バチェラだ、バチェラ。取ってくねバチェラしか言わない。バチェラがさ、最終回活躍してくれて、まあ最終回っていうか、このね、最後の方活躍してくれて結構ね、上がったの。めっちゃ一番推しとかじゃないんだけど、なんだろう、幼馴染なんか可愛がってる子みたいなポジションで見ちゃうから、私。活躍してるよかったみたいな。軽々しいなんだよね。軽々しいな、ほんと。いやでもさ、なんか迫力すごかったの覚えてる。擬音語ばっか。やだ。ちょ待って。アップグレード。いやさ、そういうこと。泣いてますね。はい。泣いてますよね。いや、泣いてますね。もう泣いてます。ですね、このブルーロックの動画にもコメントでめちゃくちゃ泣いてるみたいなね、コメントいっぱい来た気がするんですよ。早々から泣いてるねとか、とにかく泣いてんだみたいな感じのコメントいっぱい来た記憶があって、そんなに泣いてると思って、このブルーロックだけは一回見返したことがあったんだけど、あ、確かに泣いてるって思ったんだよね、私も。そんなみんなさ、泣いてるって言うけどさ、あんま自覚なくって私。まあ、泣いてますよね。はい。泣いてるんだよね。みんなが言って感じてることが正しいんだよねっていうのをそこで改めて感じたっていうね。はい、この動画でしたね。なんで泣いてんだろうね。わかんないんだよね。感極まっちゃうんだよね、きっと。熱くて自分っていうものをむき出しにして頑張ってるみたいな。なんかもうそういう姿も無理で。サッカーじゃなくても何でも無理なんだけど、とにかく燃えたぎってるっていうのが連覇して無理だったっていうのを覚えてますね。はい。泣いてますね、なんかこの辺も。はい、泣いてますね。怒ってないです。なんでこんな泣いてるんでしょうね。いやー、こうやってね、こう、アニメを見てない時の私は、こういう風に思うんですよ。なんで泣いてんだろ、この人って。私のことね。思うんだけど、熱すぎて。多分、このアニメを見たら泣くんだと思う。多分ね。これはね、もうね、言わずもがな、覚えてますよ。もうこの最後ですよね。最後が衝撃だったの、ほんと。泣いてますよ。いや、もう、とんでもないの。へー言ってますけど。
もう衝撃だった。もう試合だけでもバチバチに熱かったのに、潔らしい。どえらいも持ってくるじゃんと思った記憶があって。決まる、これ。これね、ここだよね。これね、音うるさいよね。音うるさい。いや、音量ちゃんとね、処理しろって思いました。ごめんなさい、ほんと。もうそれ言いたかったんだと思う。ねえねえねえ。今本当にびっくりした。これ本当にびっくりしたの。もう国神だよ、国神。国神が出てきてくれて、もうこれはね、こうなるんです。こうなります。思った。私、ブルーロックずっと見てくれてる人は知ってくれてるかなって思うんだけど、ブルーロックはね、キングと国神が好きだなっていう風にね、一気見てた時思ってて、まあでも国神いなくなっちゃった。悲しいみたいな、思ってたから、まあとりあえずキング応援しようみたいな感じでね、見てたわけだけど、まさか最後にね、国神出てきてくれるなんて思ってないじゃんか。思ってないから、受け止めきれない。しかもさ、ボルテージ上がってるわけよ。試合、もう最後の試合見てさ、もうギュイーンって上がってるところからの国神なので、限界突破みたいな。どう処理すればいい感情みたいな感じだったから、追いつかなくて、もう年末やってくれたなって、本当にブルーロックに対して思ってました。この野郎ではないんだけど、なんだろうな、みたいな、嬉しい、悔しい、よくわかんない感情だったっていうのを覚えてます。ということでね、国神ね、もう国神これから見えるんだったらね、早くブルーロックを続き見たいよ。いや、漫画をね、読みそうだったから私、読まなくてよかったと思って、もうこれからももちろん読まずに、もう続きアニメで出てくるのね、中堅8個のように待ってたいなというふうに思ってます。はい。ということで、第4位はブルーロックでした。もうね、感情爆発した。うん。ということで、お次、第3位の動画は、こちら鬼滅の刃柱稽古編第8話でございます。見るの気分が重いんですけど、まあ見ていきますかね。鬼滅の刃ですから、人気動画に食い込むのも、もうそうですよねっていうね、もう何も言わなくてもいい。もはや見返さなくてもいいと思うんですけれども、というか見返したくない。心がしんどいから。ということでね、見てはいくけども、今日も今日とてぼっちアニメを楽しんでいきたいと思います。懐かしいですね、この前感じ。回の7話の本編とエンディングのつなぎ方が本当に美しすぎて、私。だって。やだ、もう、ほんと恥ずかしい。自分の動画見るのって本当に恥ずかしいんだね。もうエンディングをちゃんと見てなかったことを後悔してから、改めて、ね、でも本当にね、本当に自分を見るのが恥ずかしい。この時もまだウィッグなのでね、YouTube1 年目です。はい。これはもう最後の方ですか？ここですか？ここですか？やばい。リアクションを見れる自信ない。ちょっと私、今の状態。早めに切り上げると思う、多分。うわ、思い出した。えぐかったよね。なんかもう、いちいちがえぐかったの。今思い出した。今思い出した。しんど。泣いてますね。泣いてますね。あれなんか、とにかく、全部泣いてませんか？この人。ねえ。なんでもうね、このなんかスローモーションの映像を思い出した。やだ。ね、思い出せるもんなんだ。これスローモーションだった？ちょっと待って、スローモーションじゃなかったっけ？無残さは嫌だ。嫌なんだけど、でもなんかさ、めっちゃ嫌いになれないんだよね。なんだろう、この不思議。なんだろう。親方様よ、本当に。もうやだ。苦しい。もう無理。もう見れないかも。もうこの人泣いてましたっていうことでいいですか？もうちょっと止めちゃって。いや、もうちょっと私が苦しい。無理。はい。親方様来た。来た。オッケー。どうですか？鬼滅の刃。皆さん、映画見に行ってます？話、ずらすっていう。今ね、妊娠中の臨月入ってるところなんですけれども、自分のリアクションでさえ状況を掴んできてしまうということで、見れる気しないんです。はい。もう苦しくて、苦しい思い。いや、なので、鬼滅の刃ね、今ね、絶賛上映中なんですけれども、映画ね。私はね、一応地上波放送とかが始まってから映画館には行かずに映像はね、みんなと一緒に見れるまで待ってよっていう風にはね、思ってるんですけど、タイミング的にもね、全然見に行けないですし、はい、気持ち的にも、体調的にも。とにかく勢いすごいですね。私が何も鬼滅のことを語ることはないです。はい。
れないの。無理なの、今。苦しくなるから、語らされないで。いやでも、みんなと見れる時が来たら、ちゃんとね、見ていきたいなっていうふうには思ってるから、その時が来るまでは楽しみにしてもらえてたらいいなと思ってるんだけど、まあね、私原作既読勢なんでね、言うても、分かってはいるからこそね、もうこれ以上何も言わない。既読勢だからこそ言わないみたいなさ、あるじゃん。わかるこの気持ち。言葉にしない、紡がない、脳みそに蘇らさないみたいな。私キャパシティ狭いから。次行こう次行こう。ということで、お次の第2位の動画は、こちら早々のフリーレン第21話でございます。また来たね、フリーレン。もう2個も食い込んでるよ。すごいね。やっぱ人気だね。ということでね、完全にこれはね、もうデッケンさんですよね。もうデッケンさん。もうみんな好きってなった回ですよね。フリーレンね、さっきの話もちょっとしたけど、私結構、おじせんなんですよ、割と。キラキラした男の子よりも、ちょっと枯れてる方が、好き寄りなんですね。昔から割と。それはね、結構子供の頃からそうで、まあ、3次元の普通の俳優さんとかも結構ね、年配の方というか、おじさまがお好きだったんですね。はい、私が。なんですけど、やっぱ2次元の方に入り込んでいった時もね、もちろんね、普通に若い男の子がかっこいいって思うこともあるんだけど、おじせん出てきますね。はい。めっちゃがっつりってわけじゃないんだけど、おじせん、彼せんとかっていう、がっつりではないけど、まあ、ややそっち寄り。なんですね。はい。デンケンさんをそこに当てはめていいのか。デンケンさんはまたちょっと違うよね。そういうところの良さもあるけど、そういうところじゃない良さがこう発揮されてるところがいいんだよねっていうのももちろんあって、まあね、ちょっと見ていきますか。デンケンさんね、最後の殴り合いじゃきゃーのやつだよね。そう、どこうわー、そうだそうだ。いやー、そうだね。これ、思い出した。壮大だったなー。あれ泣いてます。なんか、大体泣いてませんか？よかった、フリーレンもフェルも。なんなんでしょうね。これだ。デンケンさん。す殴り合いすごい。いや、もう名シーンだったよね。いや、もう最高だよ。よかった。捕まえられたんだ。あ、そうだね。そうだ。そういうやつやったよね。思い出した今。あ、そうだ。いや、もうさ、なんか、ちょっと知的で冷静でクールなのかと思いきや、熱いっていう、もうギャップ。ギャップ大好き人間でした、そういえば私。デンケンさんめちゃくちゃ良かったね。おじせんとかカルセンとかの話してたけど、関係ないね。ギャップです。はい。ギャップに弱いでございますので、私。完全にギャップにはやられましたね、デンケンさんね。いやー、ほんとこれね、びっくりしたんだよね。年齢は関係ないのね。自分の先入観から逸脱した瞬間っていうのを見ると、やっぱこう気持ちが湧き立つんでしょうね。思いもよらぬ展開とかね、アニメとか漫画とかあるけど、まあちょっとそれに近い感覚ですよね、ギャップ萌えってね。そういうの縮小版というか。人間に置き換えたバージョンみたいな感じですよね。そういうの好きなんでしょうね。いい意味で裏切られたみたいなね。好きですね。はい。デンケンさんめっちゃ良かったんですね。で、この回ちょっと見てたらさ、ユーベルとか出てきてさ、懐かしい、かわいい。いいキャラ多いよね。なんでだろうなんでだろうかは考えたことないんだけど、平均好感度みたいなのがめちゃくちゃ高い気がする。気のせい？私だけそうやって思い込んでるのかな？わかんない。いや、だからね、続きね、2026年、みんなと見ていくのを楽しみにしていたいと思います。ということで、第2位まで見てきましたが、第5位がフリーレン、第4位がブルーロック、第3位が鬼滅の刃、第2位がまたフリーレン、第1位の動画は、こちらダンダダン !6 話から7話大号泣でございました。こちらのリアクションでございます。第5位から第3位までは、だいたい3万回台ぐらいの再生回数なんだけど、第2位のフリーレンが 4.3 万回。今現状ね。第1位だけ 7.9 万回っていうね、数字が違う感じになっているんですけど、
これも鬼滅の刃じゃないけど、言うことないんじゃないかな。はい。まあでもこれはね、結構覚えてますね。今までランクインしてた動画、始めて1年目ぐらいの動画が多かったのかな。ブルーロックが2年目だったね。で、ダンダンダンもそうだね。5作品中の3作品は YouTube 始めて1年目の動画で、2年目の動画が2つ入ってる。まあそのうちの1つが第1位ということでね、語ることはないです。はい。これも今現状の私の臨月っていうね、時期もありまして、真剣に見ていくと苦しい思いをしますので、真剣には見ていかないです。はい。先にお伝えしておきます。さあ、胸からわかるように、どうせ泣いてるっていうね。もう、これ結構新しいから覚えてるんだけど、どうせ泣いてるんだよ。喋ってない気がする、しかもね。まあ、見ていってみますか。あ、出たバーガー。これ。このなみなみがさ、見たかったんだよね、私。この辺。これはね、エピソード6の方は、あれだね、面白い話。だって、泣きじゃなかったんだよね。ずっと肌身離さずアイラ持ってるし。この辺から、もはやさ、これ、何の話みたいな感じだったよね。何のアニメみたいな感じだったじゃんか。持ってないよね。もうきつかった。ターボババアで癒してもらおう、ほんと。危うい顔してるよ。危うい顔してる。危うい顔してるね。泣いてます。はい。いや、まあそうなんです。泣いた記憶しかないですね。本当に？いや、自分の泣き顔見ても何にも嬉しくないんだよね。しかもさ、いやもう、むずすぎるから嫌なの。私、もう散々動画で泣いてきてるから、もう今更だし、もう泣き顔をね、垂らしまくって垂れ流してるので、もう今更自分の泣き顔がブスという話はね、もう別にしないですが、最初出すときは、うわ、ブスすぎごめんみたいな、やばい。まあでもしょうがない。もう、だってこれが私の素だもん、みたいな感じで動画をね、出したときに、泣き顔がいいですねって言われたコメントがね、来たときに、どこがって思って、めっちゃね、びっくりした記憶があるの。自分の泣き顔なんて、もうブスすぎて、泣き顔以外はブスだけど、変な顔とかも全然してるけど、きついみたいな、見るに耐えないみたいな思うんだけど、そうやってね、好意的に見てくれる人もいるんだ、中にはと思って、世の中広いなって思いましたね。優しい人がいるもんだなって。いやー、まあそんなこんなでね、まあ泣いてますよね。いやもうね、これはね、もう思い出してないですもん。今コメントして自分のリアクション見てるけど、もう内容を今思い出せない。思い出したら私はダメ。死んでしまう。精神いってしまいますので、何も感情を動かさないようにして見てます。はい。ダメ。ダメ。窓の方見てない。自分の鏡のやつ見てない。ダメ。ダメ。もうちょっとダメ。進もう。泣いてるね。泣いてる。オッケー。泣いてる。はい。泣いてたね。オッケー。はい。泣いてた確認終わりました。オッケー。もういい。もうね、全然無理。もう全然自分が泣いてるのを見ても楽しくもなければ、もう苦しい。アニメの内容を思い出してコメントする自分の余力はない。ということで、第1位と第3位はコメントできないという、まさかの状態で動画撮ってしまって申し訳ないんですけど。ということでね、第5位から第1位まで振り返っていきましたが、断片的にしか覚えてないよね。やっぱ自分のリアクションとかを振り返らないから、全然分かってないし、見てないし、見るの嫌だなって思いました。いや、しかも、大体なんか泣いてたね。逆に、今までリアクションしていった動画の中で、一切泣かなかったアニメって、なんかあったっけって、鹿の子の子虎視眈々ぐらいなんじゃないねえ。あれ泣いた記憶ないよ。私泣いたっけ？いや、泣いてないと思うんだ、さすがに。だから、そういう意味では、結構強いよね。でも面白かったもん。私ギャグアニメ普段見ないんだけど、感じだったらまた見たいなって思う。それぐらい結構印象的だったから、そういう意味では、絶対泣かないアニメっていう安心感あるね。第1位
ジ大事。よくわかんないところで、ピーってなんか泣きスイッチ入っちゃったりするから、たまにね。だから、絶対に入らない。ギャグ作品ありだね。ちょっとまた見ていきたいね。あとはね、最近はね、妊娠してから血まみれのね、バトル系の作品とか、怖いというか刺激の強い映像としても内容としてもみたいなのが結構苦しくなって見れないみたいなね、ことがあって、今もね、ずっともうそっから怖くて見れてないっていうのもあるから、産後ね、出産してから落ち着いて、自分の体調も整ってきたら、再びね、そういうのを見始めて、血湧き肉踊るじゃないですけど、そういう作品もね、みんなと楽しんでいきたいなと思います。もともとそういう作品が好きなので、グーローがめっちゃ得意なわけではないんだけど、たぎっちゃうんだよね。っていうのでね、ダークだったりとか、熱かったりとか、バチバチしてるバトル作品とかっていうのも見ていきたいなとは思います。アニメをね、あんまりちゃんと見れてない間とかもね、いろんなおすすめの作品とかもね、コメントでいただいたりしてるので、動画にできるかできないかはさておき、見れる時があったら、おすすめしてもらったものを見て過ごしてみようかなとかね、思ったりとかしているので、みんなね、いつも情報ありがとう。そんな感じでこれからもアニメをね、みんなと一緒に楽しく見て過ごしていけたらいいなっていうふうに思ってます。2026年からはね、2個もランクインしていたフリーレン始まるし、直近で言えば秋アニメの馬娘が始まるけど、さすがにちょっと産後直後すぎて、ちゃんと配信できるかっていうのはちょっと微妙だなっていうふうに思ってるんだけど、見ていけたら見ていきたいなっていうふうには思ってるし、あとはヒロアカね、私もうずっと大好きで漫画も読んでるんだけど、最終巻読んでないの。ヒロアカの最終巻なんてもう絶対えぐい、もう絶対泣くに決まってるって思って、元気がある時に読もうと思ってたら妊娠しちゃって、もう妊娠中にこんな受け止められるはずがないっていうことで、もうずっと先送りにして、最終巻読めてないっていう感じなので、最終巻部分はもうこのままもう見ずに、アニメでね、見ていけたらいいなっていうふうに思ってたりもするので、動画にできて配信できたらいいなというふうに思ってますが、産後のことはどうなるか自分にもわかんないので、できればいいなっていうふうには思ってるということだけは伝えておきます。はい。あとはね、筋肉マンもね、シーズン3決まったよってね、コメントで教えてくれてね、時期は決まってないんだよね、まだね。とかっていうね、その続報とか、みんながね、続きものはね、いろいろ情報くれるので、そういうのもね、楽しみに待っていきたいと思います。ということで、ほんと2年間こうして楽しく YouTube 活動を続けてこられたのは、本当に見てくださる皆さんのおかげだと思っています。本当にいつもありがとうございます。これからね、3年目入るっていうことなんですけど、産後ということもあって、のんびりマイペース更新にはなると思うんですけど、何かしらね、ちょっと発信はね、細々と続けていきながら、みんなとね、アニメを楽しんでるっていう、この空間を続けていけたらいいなっていうふうに思ってます。で、アニメもね、元気になったらバリバリいっぱい見ていきたいと思ってるので、またその時まで待っていていただけると嬉しいです。3年目もどうぞよろしくお願いいたします。ということで、また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。